こんばんは。中3英語ですね。中間テスト対策ということでね、教科書またプログラムの3のところがね、原型不定詞というお話のところなんだね。はい、ですからそいつをちょこっとまたまた確認をしてみようということでございました。原型不定詞、不定詞っていうと to プラス動詞の原型ですよね。ところが to のない不定詞を原型不定詞という。なんだ、 to がない不定詞、 to に動詞の原型、原型不定詞は to がない。そうなんです。見た目だからね、動詞の原型と同じなんだね。はい、というようなことなんですけれどもね、はい、今回形としては大きく2つ、まあ、主語を置いたらメイク人動詞の原型と置くものと、もう一つ動詞としてはヘルプを使ってヘルプ人動詞の原型と置くもの、はい、こんな2つをね、ここのプログラム3の3のところでは出てきたわけですね。じゃあメイク人動詞の原型になりますと、どんな意味で取るかっていうと、何々に何々を、はい、させるという、まあ、いわゆる刺激ってやつなんだけどね、させるというようなところになるわけですね。はい、誰々に何々をさせる、メイクときたらさせるですね。でヘルプは、まあ、何々が、ね、何々するのを、まあ、手伝う、ね、ということで、まあ、ヘルプだからね、これは手伝うとか助けるっていうのはなんかもう、まあ、見た目でわかりますけれども、メイクときた時にさせるという意味がしっかり出るかっていうところだわなってことですよね。ということで、はい、ミスター佐藤、made us、はい、read the book、ね、made、まあ、過去ですけど、make、人、動詞の原型、誰々に何々をさせる、佐藤さん、佐藤先生は、はい、私たちにその本を読ませた、過去形ね、読ませました、なんていうようなところになるし、はい、I help my mother cook dinner、はい、私は、はい、母がだよね、my mother、私のお母さんが、はい、cook dinner するのを、はい、夕飯を作る、料理するのを、はい、手伝いましたということになってくるということでした。メイク人動詞の原型、それからヘルプ人動詞の原型、はい、まずこの2つ押さえつつ、はい、穴埋めの問題やってみましょうというところなんですね。1番です。両親は私にバイオリンを練習させます。はい、ということですから My parents、 まず両親は主語が来た、はい、ですからまあ、させるだからね、メイクの方を使いますよね。メイク人動詞の原型、まあ、だからメイク人動詞の原型、まあ、この3つなんでしょうね。はい、でさせますということですので、まあ、これは現在形で良さそうですね。はい、ですのでメイクのままでいいよね。はい、そして私にだから me、 はい、そしてバイオリンを練習させる、はい、だから練習するっていうのが、はい、プラクティスですよね。はい、ですから make me practice the violin、 make me practice the violin ね、なんていうところですね。はい、続いて私たちはマイクが昼食を作るのを手伝いました。おお、手伝うのかも、こちらだな、ヘルプ人動詞の原型だね。手伝いました、過去になってます。ですからヘルプはヘルプで使いますが help to、 はい、そしてマイクが来てる、人が来てるから、はい、昼食を作るということでね、まあ、例えばメイク、まあ、動詞の原型、またはクックなんていうのを使ってね、料理するなんていうのよろしいんじゃないかなということですね。まあ、メイクまたはクックを使ってということです。何が彼女を泣かせたのですかね。え、泣かせちゃいました。はい、何が彼女を泣かせた、はい、させるですよね、させるですよね、だからメイクの方だよね。はい、ですからやっぱりメイク人動詞の原型でしょう。はい、で今回は何がということで、この疑問詞ファット自体が主語になってますので、まあ、疑問詞疑問文だけどこいつを主語と見立てちゃって、動詞、はい、泣かせた、過去なので、はい、メイドと持ってくる。はい、そして人、彼女をですから、はあ、そして動詞の原型、泣くという意味で cry というふうに入れていく。ちょっとこれね、まだ難しい感じがしますからね。はい、そしてこの映画は私たちがアメリカ文化を理解する手助けをします。まあ、助けますっていうことだね。手助けをするなんて書いてあるけどね。ですから、ヘルプ、人、動詞の原型。これでいきましょう。ということですね。はい、ですから、this movie。はい、手助けをしますが、現在形ですよね。はい、ですから、ヘルプでいいやね。ただ。はい。三人称単数です。三単元の寄せつけてください。はい、私たちが、us。はい、それから、理解するということで、understand とね、いうことで、アメリカンカルチャー。ね、なんていうふうに
続いていったということでございました。さあ、ということで、レッドなんていうのも実はあったりするんですが、ここではメイクとヘルプ、動詞としてはね、メイク人動詞の原型、ヘルプ人動詞の原型のみということでありますので、まあ、比較的区別もつきやすいかな、させる、メイク。ね、ただ、メイクときて作ると訳しちゃダメなのよ。このね、原型不定詞だと見えたらね、させるというふうにとね、ヘルプの方はね、手伝うということで、まあ、比較的これは間違いづらいと思うんですが、まあ、メイクの方だよね。まあ、語文系の時のね、メイク AB、A を B にするっていうのもありましたけれどもね、訳さないよっていうところで気づいてやってくださいということでございました。では今日はこんなところです。